それでは始めさせていただきます。ただいまから令和6年5月の市長定例会見を行います。まず村山市長より挨拶、続きまして資料に従って説明を行います。その後質疑応答へと移らせていただきます。時間はおおむね1時間を予定しておりますので、ご協力をよろしくお願いいたします。それでは市長、よろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。5月の定例会見お集まりいただきましてありがとうございます。まず冒頭、私からは4点ほど、ご報告をさせていただきたいと存じます。まず1点目、避難所の延長と、一部の閉鎖についての、ご報告であります。能登半島地震の被災者支援につきまして、今月末を、期限として開設中の避難所につきましては、能登被災者の方々の、避難状況を踏まえまして、開設期間を8月末まで延長することといたします。また開設箇所につきましては、現在5箇所でありますけれども、2箇所に集約することといたしました。総裁やその他の能登被災者支援策の事業機関につきましては、後ほど資料を用いて説明をさせていただきます。2番目、未来へつなぐ金沢行動会議であります。今般第2期を迎えました。若い世代が金沢の町に愛着を持つとともに、町づくりへの積極的な参画を促すために、令和4年度に立ち上げたものでありますが、今回が第2期となります。昨日、今期初めての活動日でありました。新たに高校生7名を追加し、7名を含む総勢32名で、委嘱状を交付させていただきました。私からは、市政を取り巻く環境の変化、あるいは都市像および未来競争計画を説明した後、初めてのワークショップを行いました。任期は令和7年3月31日までで、今後は月に1回程度の全体会議、そしてチームごとに活動内容を決定の上、その実践検証に取り組み、11月に成果発表をしていただきます。3点目、金沢マラソンのエントリー状況についてであります。10月27日日曜日に開催予定の第10回の記念大会となる金沢マラソンについてでありますが、今回新たに設けた能登被災地ランナー枠のエントリーを、今月の2日の木曜日から13日月曜日まで行いました。定員500名のところ708名のエントリーがありましたので、抽選結果を近日中に通知をいたします。またフルマラソンの一般エントリーとファンランのエントリーを今月10日金曜日から開始をしております。フルマラソンは現在 16,780人がエントリーをしております。ファンランは62名がエントリーをしております。フルマラソンにつきましてはすでに定員を超えておりますので、締め切り後に大会出走権の抽選を行いますが、受付は来月20日まででありますので、出走をお考えの方は早めのエントリーをお待ちしております。なお本日から沿道応援サポーターの募集も開始しております。こちらも多くの団体にお申し込みいただき、沿道からの応援により能登被災地をはじめランナーの皆さんに元気を届けていただきたいと思います。最後4番目、今後の梅雨入りを控えての、説明であります。これから本格的な梅雨の時期を迎え、豪雨や長雨により水害や土砂災害の危険が高まる季節であります。国は5月を水防月間、6月を土砂災害防止月間と定め、本市でも各種の取り組みを実施しております。来たる5月26日日曜日には、森本川沿いの北部公園軟式野球場におきまして、
水防体制の強化や市民意識の向上を図るために水防訓練を実施する予定であります。私を水防本部長といたしまして、消防団員、県職員、市職員など約190名が参加して、森本川が避難氾濫水位に達し堤防の一部に溢水水が溢れる、恐れが生じたとの想定で行います。また今月末までに市が管理する28河川延長52キロメートルの河川パトロールを行うほか、5月31日から土砂災害の未然防止と被害の軽減を図るため崖地に近接する42箇所の団地などで防災パトロールを実施する予定です。市民の生命と財産を守るため万全を期してまいります。加えて昨年石川県が指定公表した中小河川の洪水浸水想定区域を追加した水害ハザードマップを作成いたしまして今月末に公表いたします。今後準備ができ次第各戸に配布するとともに金沢輝き発信講座等を通して周知を図ってまいります。またスマートフォンの位置情報を活用した水害ハザードマップアプリを現在策定しておりまして6月下旬の公開に向けて準備をしております。公開後市民の皆さんに利用していただけるよう周知を図ってまいります。それでは資料に基づきまして説明をさせていただきます。はじめに資料番号1の能登被災者支援策の事業期間の再延長等についてをご覧ください。避難所運営をはじめとする能登被災者支援策の事業期間を延長します。まず避難所ですが5月末を期限としていた開設期間について県が8月中の仮設住宅希望者全員の入居見通しを示しているということを踏まえまして8月末まで再延長いたします。なお避難者の仮設住宅等への入居が進んでまいりましたので6月以降の市の避難所は宇多津山公園健康交流センター千住閣と老人福祉センター閣樹園に集約をいたします。次にその他の能登被災者支援策についてでありますが表に掲載のとおり被災者の生活必需品のほか町会等が実施する避難所運営に対する助成宿泊税および入湯税の課税免除などについて8月末まで延長いたします。なお表の一番下食事が提供されない宿泊施設に避難している避難者へのプリペイドカードの提供につきましては当面6月末まで延長いたしますが市内宿泊施設避難者の状況により期間変更を検討いたします。またこのあと15時から本市の危機管理体制の強化に関してさまざまなご助言をいただく金沢市防災アドバイザーの委嘱式を執り行い引き続き17時からは今回の地震被害における被害状況や地震における被害状況や災害対応を検証するため金沢市能登半島地震課題検証会議を開催し有識者の皆様からご意見をいただく予定であります。次に資料番号2の本市の公費解体及び災害廃棄物処理の状況についてをご覧ください。本市における公費解体は二次被害の防止及び生活環境の保全のため損壊した被災家屋等の解体撤去の支援を実施するもので罹災証明または被災証明で半壊以上の認定を受けた家屋等を対象としており5月12日現在410棟が対象となっております。また申請期間は令和6年3月4日から令和6年12月27日まで
で、5月12日現在69件の申請を受け付けており、解体作業は5月27日から開始をいたします。なお、当日の取材は、ご本人との関係もございます、ご遠慮いただければと思います。今後は審査が完了した建物から申請者と日程を調整し順次解体を進めてまいります。また公費解体に伴う本市の災害廃棄物の発生見込み量及び処理計画ですが、本市で排出される廃棄物量の約1ヶ月分にあたる約1万3000トンを、と想定しております。各品目ごとの想定量と処理方法等は記載のとおりであります。公費解体で発生する廃棄物については分別保管するための仮置き場をトムロシンボ埋め立て場内に設置し可能な限り資源化に努めます。なお市内の公費解体が開始されることから簡易手続きによる減免申請での災害ごみの受け入れにつきましては予定通り5月31日をもって終了いたします。次に資料番号3の能登地区の公費解体に伴う災害廃棄物処理支援についてをご覧ください。能登地区での公費解体が本格化されることに、することに伴い、石川県から河北郡以北の災害廃棄物受け入れ要請があり調整を進めてきたところ、粗大ごみおよび不燃ごみについて5月21日から戸室新保埋め立て場で受け入れることとなりました。まずは令和5年奥能登地震で受け入れ実績がある粗大ごみの畳から受け入れを開始いたします。また可燃ごみについては6月中旬から環境エネルギーセンターで受け入れできるよう調整をしております。これまでも能登地区から避難所のごみや生活ごみなどを受け入れております。その実績は不燃物および焼却灰については1月15日から開始しましたが4月30日現在で約1000トンを戸室新保埋め立て場で受け入れました。可燃ごみについては1月8日から被災自治体の焼却施設が復旧するまでの3月28日までで約2000トンを東部環境エネルギーセンターで受け入れました。今後も引き続き本市の廃棄物処理に支障を生じない範囲でありますが能登地区の災害廃棄物の受け入れを支援してまいります。次に資料番号4の公費解体等の対象家屋にかかる固定資産税の減免についてをご覧ください。令和6年能登半島地震により被害を受け半壊以上と判定した家屋のうち公費解体及び自費解体により費用償還の申請のあった家屋につきまして令和6年度の固定資産税都市計画税を減免することといたしました。減免申請の受付は公費解体等の受付期間と同じ令和6年12月27日までの金曜日までとなっております。なお減免の範囲につきましては減免申請日時点で納期が到来していない額を減免することとしております。納期が経過した分の固定資産税等については減免の対象外となりますのでご注意ください。また公費解体等を申請済みの方に加え現在検討中の方など今後公費解体等の申請が見込まれる被害の程度が半壊以上の家屋を所有している方につきましてもすでにご案内の文書を郵送し制度の周知に努めております。次に資料番号5、旧金沢市民サッカー場を活用したスポーツによる能登復興支援についてをご覧ください。この度石川県サッカー協会と連携し
地震の影響により能登で開催できなくなった大会等の代替会場として、金沢スタジアムの供用開始に伴って、今年の秋に解体を予定している旧金沢市民サッカー場を、復興の一助として活用していただくこととなりました。毎年能登で開催していた大会等の中止についてはそれを回避し、来年度以降の能登地区での継続開催を後押しするとともに、金沢と能登の子どもたちとの交流を通してスポーツの力で復興を支えてまいります。次に資料番号6の令和6年度金沢市職員採用候補者試験の実施についてをご覧ください。令和7年4月採用予定の職員採用候補者試験を実施します。市職員として市政の発展に力を尽くす意欲のある方を広く募集いたします。申し込み受付を開始した試験区分は記載の通りであります。現在電子申請により受付しております。申し込み期間は5月29日水曜日の17時までとしております。今回の試験の主な特徴といたしましては、これまで大学卒業程度としていた試験区分を大学卒業程度一般区分 A に名称変更し、大学卒業程度の試験区分で実施していたプレゼンテーション動画審査を廃止いたしました。また福祉分野で市民の生活を支える職員を確保するため、事務職の社会福祉・心理の採用枠を設けたほか、機械や農業・造園・医療などの技術職、保健師や臨床検査技師として職務経験がある方など、さまざまな職種で試験を実施します。教養等の筆記試験は市内会場に加え東京と、京都、引き続きこの、計3カ所で3会場で実施いたします。採用に関する情報は金沢市職員採用サイトでの試験案内のほか、インスタグラムや X、旧ツイッター等で、業務の紹介や若手職員へのインタビューなどを掲載しておりますので、ぜひご覧いただきたいと存じます。金沢を愛し共に未来の金沢を築いていく意欲のある、多くの皆様のお申し込みをお待ちしております。次に資料番号7の市政情報の発信強化についてをご覧ください。市政情報に関する発信体制の強化を図るため、現在の広報に関する運用を一部見直し、以下取り組みを実施してまいります。はじめにインスタグラムの公式アカウントを新たに開設いたします。1月に開設した災害用とは別に市政情報発信用に公式アカウントを開設し、写真や動画を活用して若い世代や子育て世帯向けのイベントなどを中心に週1回程度の配信を考えています。開始は6月1日とし、初回は金沢100万石祭りの投稿を予定しております。魅力ある内容の投稿に努めてまいりますので、多くの方のフォローをお願いいたします。次に関係人口創出に向けた LINE の公式アカウントを新たに開設いたします。市外や県外の幅広い年齢層の方に継続的に金沢と関わりを持っていただけるよう、大規模イベントや旬の食材といった分かりやすい情報を中心に週1回程度の配信を考えています。アカウント名はおいでよ金沢とし、申請手続きが完了する6月下旬の実施を予定しております。ホームページや公式 LINE のほか、
金沢マラソン参加受付時など、対面の機会も活用しながら周知をしていきたいと考えています。3点目はイベント情報等の発信内容を充実していきます。これまでイベントや制度等の広報は事前広報を基本としておりましたが、6月1日から主なイベント結果や制度の実施状況をピックアップニュースとしてホームページや SNS での発信により各種取り組みの見える化を推進していきます。またホームページのトップ画面の構成変更も合わせて行い、今後とも市政情報がより多くの方に伝わるよう発信の強化に努めてまいります。私からの説明は以上です。それでは質問のある方は挙手の上、会社名氏名を述べてからご質問をお願いいたします。中日新聞の岩本です。お願いします。はい、お願いします。能登地区の公費開拓に伴う災害廃棄物処理支援について質問させていただきます。はい、明日から最後に畳から受け入れを始めると思うんですけれども、まあ、能登地区への支援ということで、この支援がまあどういった形につながればよいか、まあ、思いだったりお聞かせいただけますか。はい、能登地区では、大変多く、住家の被害がありました。そして、その片付けが、ようやっと進んでいるという中でありますけれども、そこで、能登地区で処理しきれない、災害廃棄物、解体によるごみがたくさん、出てまいります。この受け入れについて、金沢としても積極的に協力したいというように思います。もちろん、金沢市内の、処理量というのが、限界がありますので、そことの、バランスを取った上でということになってしまいますけれども、できる限り受け入れをしていきたいという思いでおります。そのほかございますでしょうか。なければもう一個です。はい、すみません。支援の延長について伺いたいんですけれども、はい、被災者支援の一番下の食費の支援について、はい、プリペイドカードを提供していると思うんですけど、これって市の予算で出ていて、県とか国からの補助っていうのが確か対象にならないものだと思うんですが、まあ、ちょっといろいろ平等性とかいろんな二次避難者のその、まあ、ちょっとネットの言葉とか使うと避難所ガチャとか、まあ、そのご飯が出る出ない避難所があったりとかっていうので一時期話題とかになったりしましたけれども、まあ、それのまあ平等性ということで金沢市はこういったことをされたと思うんですけど、まあ、このプリペイドカードは市から予算が出てるってことで、まあ、なんか県とか国に対してなんかその補助とか依頼する考えっていうのは今のところ終わりなんでしょうか。この、プリペイドカードを支給する事業をもともと考えた、きっかけというのが、県の方から旅館やホテルに避難している方々がどんな方々がどのくらいどこにいるというリストを頂戴しました。でこの方々の、健康面での、配慮をしなければいけないというようにも通知が来ました。我々としては早速保健師が各旅館ホテルを巡回しその健康状況を把握するということを行いました。一方で、ほぼ同時期に食事が、3食出ていない避難所、まあ、食事の提供がない避難所への、食事の提供についてということも、県の方から通知をいただきました。その際は、市の方で備蓄しているレトルト食品だったり缶詰だったりそういったものを提供しても差し支えないと言われましたが、健康状況が悪化するかもしれないという中にあって、なるべく外に出かけることができるのであれば自分で食べるものも選んでもらいたい、そのように思いまして、週あたりだいたい3食で必要となるであろうという形で、プリペイドカードの金額を定めて、ちょっと遅くなりましたけれども2月の下旬から、提供させていただくというように、行いました。
でこれは、国災害救助法の適用の範囲外であるということも、受け取った中で、この予算の財源としては市の方で独自に行おうと。ただ1月2月と3月にかけてもですが、国や地方公共団体あるいは民間の関係でも多くの方々が被災地の支援のためにということで、その拠点として金沢に泊まられて支援に向かわれた。でこの方々からも宿泊税をいただいておりました。でこの宿泊税をどのように使うかということを市内で検討した中で、将来的に奥能登地域の観光振興にもつながり、そしてこれは金沢の観光にもつながるという意味で、宿泊税の使途目的に外れない形で、これを財源とした形でプリペイドカードを提供しようということで、この事業を行いました。ですので現在としてはこの制度の範囲に入っていない以上、この財源として国に求めることは考えておりませんけれども、より柔軟な対応をしていただけると助かるなというように思いました。金沢市としてはたまたま宿泊税の財源があって活用できたわけですけれども、被災者に寄り添った支援ということでは少し使途について柔軟性が持てないものかということは課題としては感じているところでもあります。その他ご質問ございますでしょうか。あ、マイクを。こちら向こうと申します。はい、支援策 の延長等についてのところで、集約化をされるということなんですけれども、今じゃあ今現在で何人ぐらいで、何人ぐらいになってきたのでとか、ちょっと数字的なもの、公的な案の数字だと思うんですが、はい、数字を教えていただきたいのと、はい、あとその先ほどのそのプリペイドカードのもの、なんか予算の都合とかってどんなものなのかというのを教えてください。はい、避難者数については、ピーク時は、300人以上の方が、来られておりましたけれども、先週末の、値、5月17日現在で、74名の方が、避難をされております。さらに、この避難されている方々に、今後6月以降にどうされるかということも、これは仮設住宅ができてきたこともあって入居する予定なども伺っている中では、5月中に転居予定になっていない、未だに決まっていないという方が大体40名以下の人数になってくるというようにアンケート調査を行いました。そういった中で5箇所で避難所を運営していくよりも2箇所に集約して、だんだんとお友達がいなくなって寂しくなっていくということもありますので、集約をした方がより良い避難所運営ができるだろうということを考えまして、集約をさせていただくことに、いたしました。予算の関係の規模については観光は いないかな。財政から分かります。ここまでのお話をこれは6月1ヶ月分という形でいいか、それかこれまでかかった分という形。ちょっと規模感がよくわからなくてすみません。当初の、3月補正で組んだ予算としては9000万。4、5月は1000万、はい、はい、なのでかなり人が減ってきてはおります。現在のこれは多分西避難ということになると思うんですけれど、このプリペイドカードの、ね、はちょっと除いて、市内に二次避難者数どのくらいいるのかというところと、あと多分みな
し仮設に金沢のみなし仮設に入っていらっしゃる方もいらっしゃると思うんですが、そのこう規模感とか人数みたいなものっていうのは把握されているんでしょうか。正確な把握が難しい、状況です。これも、ホテル旅館に避難されている方もずっといる方もいらっしゃるし、それから、何日か、お片付けに帰られる方もいるというような状況ですので、ちょっと刻々と変化していると思います。またみなし仮設に入られている方、市営住宅に入られている方であったりは分かるんですが、アパートからまたご親戚のところまでってなると、ちょっと数が把握できません。ただ全体でどのぐらいだろう、300もうちょっといるのかもしれません。転居の手続きを取らずに来られているというのが、実際なので、当方としては、大体どのぐらいと言えるかはありますか。福祉関係大丈夫、何か数字を持っていれば。ない、はい、すいません。その他質問ございますでしょうか。NHK の松葉と申します。はい、資料番号3の地区の国際会についてなんですけれども、これは今の例えば何分ぐらいの日本でいるかという日本があるのかというのか、あとこう運ぶとしたら金沢港からこう搬入というか搬出するのかとか、と市民のゴミの影響はあるかどうか、この3点について伺ってみます。はい、まず3点目から申し上げると、市民の、生活ゴミの搬入、等に影響がないように、受け入れをしていくというようになります。そして、2点目の搬送ルートについては、金沢港を通じたものについては現在は想定はしておりません。車での搬送ということでよろしいですね。はい、になります。大型のトラック等を使ってという形になるかと思っています。全体の受け入れ量についてはまだまだこれからの調整になるというようです。はい、関係でこれ特に特定の星町にこう限ってということではなく全体でというか能登地区全般。はい、今、特定の市町どこから受け入れるかということのご質問いただきましたけれども、特定の市町とは限らず、準備が整ったところという形になっていくと思いますけれども、要請があったものに、要請次第受け入れるという形になっています。お、はい、向こう、あ、じゃあこっち、はい、次そちら。本日はありがとうございます。日本警戒事務所の坂田と申します。はい、資料番号1の事業期間の再延長について加えてお伺いできたらと思うんですけれども、はい、6月以降の分もこう延長される施設についてはこちらの現段階で入居者の方が多いこの2つの施設を選ばれたというようなところになるでしょうか。どういった基準でこの2つ施設の延長を決められたのかというところについてお伺いできたらと思います。はい、まず、老人福祉センター拡充園ですけれども、被災者の受け入れの本部をこちら額谷の方で設置をしております。そして額谷ふれあい体育館に今避難されている方々もまだ残られる方もいらっしゃいます。で、額谷ふれあい体育館と拡充園が隣接しておりますので、これまでの避難の生活環境に慣れてきた環境の中で避難をいただくというために、すぐ隣の拡充園の方に移動していただくというように思っています。額谷ふれあい体育館どうしても、床張りですの で、老人福祉センターに行くと、畳張りのところで、過ごしていただけますので、こちらにご移動いただければというように思っています。もう一箇所は、宇多津山公園健康交流センター千住閣に、いたしました。
木小山ふれあい研修センターは木小山の方のちょっと遠いところでもありますし、他の万寿園よりも、比較的、街中に近いといいますか、交通アクセスの良い場所ということで宇多津山の千字閣の方に、この2カ所に、選定させていただきました。両方とも、床張りが、畳張りなので、生活環境としては、割と不便ではない、あるいは健康面としても、こちらの2箇所が良いかというように考えています。ありがとうございます。はい、では、はい、じゃあそちら読売新聞の井下です。ご説明ありがとうございます。水害のハザードマップアプリなんですけど、位置情報を活用して、なんか、はい、今まではこういうのできなかったけどこんな風にできるようになりますとか、どういう方が、ね、使ってほしいとかあったら教えてください。はい、津波被害も含めて高潮被害等も含めてですね、これから内水でどういった被害が起きるかということを想定した中で、現在アプリを作成しているところであります。で、その位置情報を使いながらで、このアプリを使いますので、例えば市内で移動された時に、大きな警報があった場合に、ここはどのくらい浸かる可能性があるのかということも知ることができますし、観光で来られた方については、特に金沢市内の地の利に明るくない方についてはこのアプリを活用していただく、あるいは近くにいる人がそれを教えてあげるということで、実際にどのくらい、これどこまで今公開して行っちゃっていいですか、どんなものかというところまで。今現在は避難所までの経路、はいはい、避難所までの経路、経路はもう Google マップ上で確認ができるという状態です。はい、で、アプリの使用版を見た中では、実際にこのぐらいの雨が降って氾濫したら、自分のこの辺まで浸かるとかですね、そういうことが分かるようなものなので、いろんな場所で体験していただくと、いざという時にそのアプリを使うための訓練にもなるというふうに思います。また6月のどっかの場面でアプリの、ね、説明ができるといいかなと。委員会の中で、はい、はい。その他質問ございますでしょうか。自立市の谷口と申します。資料番号7番なんですけれども、市政情報の発信強化についてですね、これまでもホームページとか新聞などで僕も掲載していると思うんですけれども、このタイミングでこうインスタグラムを活用する狙いというのは担当していただけますでしょうか。はい、行政に関わる情報は非常に多岐にわたります。そして、その情報が知りたい人に伝わるということは非常に難しいということを、実感いたしました。さらには、今報道の皆さんの前でなかなか言いにくいところではあるんですが、1月1日から地震が起きて、で、報道の方々はやはり被災地の取材の方に行かれるという中で、我々が自ら発信するという力を蓄えなければいけないということの情報発信の必要性を感じたところでもあります。そうした中で、より伝わりやすい、伝わるべき人に伝わりやすい広報というのはいかなるものかということを検討した中で、新たな取り組みを今回は3件行わせていただくということにいたしました。発信力の強化によりまして、金沢市に対する市政への関心とともに、また若い世代も含めて市政に関心が出てくるということが、今後の投票率の向上であるとか、より良い市政の、なんていうか政策の立案にもつながっていくというように考えております。ありがとうございます。もう一点言いますでしょうか。はい、関係人口創出用の LINE の公式アカウントというのを作られるそうですけれども、はい、インスタグラムとこの関係人口創出用の LINE のアカウントというのは、内容としてはどういったすみ分けをされる予定でしょうか。
インスタについては、主に市民向けで、関係人口総数については、市外に住まれている方、金沢に関心がある方向けというような大きい括り、あの仕分けをするとそういう形になっています。そして、関係人口という方についてもインスタを見ていただいても構わないんですけれども、より身近な情報がここには乗っかってくるというイメージ。そして LINE の方は、金沢と関係者をつなぎ止めるというような役割というように考えています。そして LINE のアカウントは、現在も市民向けのアカウントがありますので、そちらはまた別途活用していきます。その他ございますでしょうか。よろしいでしょうか。なければ、これをもちまして、令和6年5月の市長定例会見の方を終了いたします。なお、すみません、冒頭15分ほど通信環境のちょっとトラブルによりまして、映像配信の方がちょっと中断しておりました。申し訳ございません。そうなんだ。申し訳ございません。はい、太陽フレアのせい。はい、再起動して復活しましたので、はい、申し訳ございませんでした。では、以上で終了します。どうもありがとうございました。